スペインリーグ第2節、スタンドに詰めかけたサポーターの声援で会場はとてもいい雰囲気に包まれています。天候については現在こちら現地は晴れています。今日は好条件でのデーゲームとなります。このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤剛さんです。北澤さん、どうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。今ファーストハーフがスタート、スペインリーグ第2節。さあ北澤さん、本日の注目選手を1人挙げるとすれば誰でしょうか。ダビド・シルバですね。プレーの判断とかゲームの流れを読む力に優れてますよね。ここぞという時の絶妙なスルーパスを見せてほしいですよね。彼のパスで試合が決まるようなゲームメイクには期待したいですよね。はい、さあどんなプレーを見せてくれるのでしょうか。期待してみてまいりましょう。ムニョス、この人は攻撃参加を非常に好む選手です。先日行われた開幕戦では勝ちを上げることができませんでした。ヘタフェ、スペースを狙った、抜ければチャンス、どうだ、チャンス、戻します、スペースを狙う、大きく縦へ、フェルナンデス、さあ右へ預けて、これはどうだ、シュート、久保、素晴らしいグランダ製のシュート、枠には行きませんでしたけどもね、すごいいいシュートでしたね。ニョム、ヘタフェとしては先ほどからサイドの活性化が目立ちますけどもね、サイドバックがかなり高い位置まで上がってるんですよね、はい、相手が引き気味になってくるほどこういった形を取ることが一般的と言われてますけどもね。全体的にサイドバックが押し上げるというイメージですね。そうですね、まあ、サイドの厚みは増しますけども、一つ懸念としては味方サイドバックの裏に上がった分のスペースが空いてしまうので、そこのケアは必要になりますよね、はい、まさにシュート、久保、ドリブルで上がる、ニョム、アランニョムから大きく縦へ、フェルナンデス、マキシモビッチ、これはファールです。ちょっと伸びてしまいました。ブライス・メンデス、ムニョス、縦に送ります、長いボールを送ります、まだこの前半スコアに動きは見られません。アンヘル、フリーで受ける、シュート、シュート、すごい反応を見せました。いやー、いい反応ですよね。ファインセーブですよね、これは。ここで見せてくれました。キーパー、チャンスを演出できるか、
さあ一人で待っていく、勝負か。この辺は人に対して厳しくいってますよね。久保裏を狙う、抜けた、これはチャンスだ。来た、シュート決まった。先制、今のゴールシーン、中盤で奪ってからの攻撃いかがでしょうか。いや、チーム全体で非常にうまく攻めれましたよね。奪ってからフィニッシュまでの流れ、お手本になるような見事なカウンターアタックでしたよね。1対0先制しています。1点先制しましたけど安心はできないですよね。当然相手はアグレッシブに攻めてくるわけですから、はい、攻守のバランスをうまく取っていかないといけませんよね。マティアス・オリベラ、縦へのボール、長いボール縦へ、絶好の位置でどうだこのシュート。ここでも横飛び余儀なくされます。いや、キーパー大活躍ですよね。棒連続で止めることができるとキーパーとしては非常に乗ってくるんですよね。この難しいボールによく触りました。初めていきました。ヘタフェチャンスを迎えたシーンがありました。シルバ、勝負のシーン、うまくボールに来ました。取らないですか、レフリー。これはファウルでしょう。たまらず行ってしまいましたね。今のは注意だけだったようですね。まあ、まだ時間がありますからね、慎重にならないとですよね。ここは拾いたい。マクシモビッチ、マクシモビッチから大きく縦へ、ここで前半が終了しました。結果前半1対0、まずは前半先制して折り返しました。まだ1点差ではありますけど、しっかり守れてましたから内容としては良かったですよね。あとは相手が来たところでボールを奪ってもう1点という確実なサッカーをしていくのも方法としてはありですよね。スペインリーグ第2節、1対0でリード、後半に向かいます。後半です。アウェー側としては後半攻めに行くのか守りに入るのか非常に楽しみでありますけども、どちらにせよ
この立ち上がりは注意したいところですよ ね、 ね、大きく縦へ、これをカットします。シルバー、フェルナンデス、スクイクロス、前線にボールを送ります。さあカウンターのチャンスになります。縦へのボール、ここでファールをもらいます。大きく前線に入れます。激しいボールの奪い合いです。オルティージョ、マクシモビッチ、仕掛けるか、一気に縦へのアーチ、久保、フェルナンデス、行きますよ、まだ行きますよ、これはよく触りました。しかしチャンスは続きます。2本目のコーナー、ヘタフェ、アワヤというミドル、ヘタフェ完全にディフェンスが一歩遅れた形になりました。しかし惜しいシーン、いいですね、狙っていきましたね。この姿勢が大事ですよね。マクシモビッチ、長いサイドチェンジ、このパスがつながります。北澤さん、ここまでご覧になっていかがですか。アウェー側としてはもう1点取りに行きたいところですよね。まだ守りに入るには少し早すぎる時間ですし、相手も次の手を打ってくる時間帯でもありますからね。フェルナンデスに渡る、道ができましたよ、開きましたよ、前縦へ組み立てる、激しいボールの奪い合い、ここでファウルがありました。アンヘル、仕掛けるか、どこに出してくる、いい展開ですね。緩いボール、これはつながりませんでした。ヘタフェとしてはこのやり方を続けていけばいいと思いますね。はい、積極的に行きたいですね。長いボールを送ります。さあ一気にカウンター、大きく縦へ、裏のスペースを狙う、このボールはつながりません。前線へ長いボール、フクレージャ、抜けてくる、自分で持っていく、低いボールだ、これはやってしまったか、オウンゴール、これは痛恨のアシストというような形になってしまいました。どうしたんでしょうかね、これは。北澤さん、今のゴールというかプレーなんですが、いかがでしょう。このプレーは残念ですよね。ヘタフェメンバーチェンジをします。さあヘタフェ、同時に2人の選手が入れ替わります。
思わぬ形で1点が入りました。まあもらった形にはなりましたけども、これで2点リードですからね、はい、相手もオンゴールでちょっとリズム崩れてるでしょうし、試合を有利に進めていけそうですね。そうですね、もう一つ前に行きたい、抜けてくる、ボールはヘタフェ、これは奪い返します。カウンターを仕掛けます、スルーパス裏へ飛び出した、いけるか、自分で行く、外へ持っていきます、低いボール、フクレージャ縦へのボール、久保スルーパスを出す、シュート、いやー追加点、3点のリード、ダメ押しゴールになるのか。今のゴールなんですが、中盤で奪ってという攻撃ですよね、いかがでしたか。いや、チーム全体で非常にうまく攻めれましたよね。奪ってからフィニッシュまでの流れ、見本になるような見事なカウンターアタックでしたね。今日2点目です。ボールではある程度安全圏と呼ばれる3点差までその差をつけました。立て続けですからね、持ってきてると言えるんじゃないでしょうかね、はい、ウクレージョ裏へ届くか、収まって、ウレーだ、ゴール前ちょっと混戦状態でしたからね、ショートコースがなかったんじゃないでしょうかね。ルーズボール、中に合わせてくるか、バーへのボール、どうする、これ仕掛けるか、危ない、シュート、このゴールであと2点です。ディフェンダーに寄せられながらのシュートを放ったんですが、しっかりと決めてきました。相手からの厳しいチェック、今みたいなプレッシャーの中でも落ち着いてシュートを打てるっていうのが素晴らしいですね。さあ、ここで笛です。3対1勝ちました。勝ち点3を獲得。さて北澤さん、本日のゲームいかがでしたか。アウェー側としては攻撃的で非常に迫力がありましたね。素晴らしいシュートシーンも見れましたしね。はい、ありがとうございます。さあ、そろそろ放送時間も少なくなってきました。本日の解説は北澤剛さんでした。北澤さん、今日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。スペインリーグ第2節、見事勝ち点3を得ています。